ファイトだよ。ハラショーチョンチョン助立ちします。テンション上がるにゃー。意味わかんない。マリさん、頼まれていた分の作業が終わりましたわ。他にお手伝いすることはありませんか？さすがダイヤ、とってもスピーディーで助かるわ。これで全部よ。ありがとう。資料の整理も終わったよ。バインダーを使い切っちゃったから、後で備品申請出しておいた方がいいかもね。 OK、 後でまとめて申請しておくわね。せっかくですから今やってしまいましょう。生徒会の備品申請も出そうと思っていたところですし。じゃあ甘えちゃっていいかしら、ダイヤ。もうそうでなくても、今日は誕生日なのですから、誕生日らしいお願いをしていただいた方がいいのですが。まあマリもダイヤも一人で抱え込みがちなところがあるからね、早めに頼ってくれた方が私は嬉しいよ。次からは遠慮なく甘えさせてもらうわね。ところでマリさんの作業はあとどのくらいかかりそうですか？ジャスフィニッシュってところかしら。お疲れ様。おっと、もうこんな時間、ずいぶん集中してたね。疲れたでしょ？そうね、ちょっと一息つきたい気分かしら。だってダイヤ。その言葉を待っていましたわ。どういうこと？そんなマリにぴったりのカフェがオープンしたんだ。案内するよ。早速ご案内しますわ。来たわね。みんな準備はいい？バッチリズラ。いらっしゃいませ。カフェアクアへようこそ。今日はごゆっくりとお過ごしください。ワンダフル、物質がカフェに大変身してるわ。お誕生日だから何かサプライズがしたいなって思ってみんなで考えたんだ。コーヒー好きなマリちゃんのためにオープンしたカフェなんだ。好きな曲を生演奏でお聴きいただけます。コーヒーは私とカナンさんがこだわりのものを選んでまいりましたわ。コーヒーショップの人に詳しく入れ方も教わってきたから、本格的なのが飲めると思うよ。セイラさんとリアちゃんにコツを聞いたりして本格的なカフェにできたんだ。さあ遠慮なく好きなものを何でも頼みなさい。打天使ヨハネがその願いを聞き入れてあげるわ。私としたことがすっかり失念しておりましたわ。こちらが当カフェのメニューですわ、マリさん。 Thank you, ダイヤ。どれもとっても素敵ね。でも本日限定カフェアクアのスペシャリティセットをお願いするわ。カフェアクアのスペシャリティセット、ご注文ありがとうございます。つらとびっきり美味しいスペシャリティをご用意します。お待たせしました、カフェアクアのスペシャリティセットです。コーヒーは本日の気温に合わせてすっきりとした飲み口のアイスコーヒーを用意いたしましたわ。入れている時からいい匂いがしていたけれど、この陶器のグラスに入れると最高にラグジュアリーね。持って帰りたくなっちゃう。実はこの陶器のグラス、マルとヨシコちゃんで作ったズラ。もちろんお持ち帰りも可能ズラ。リアちゃんがせっかくだからグラスやコースターにもこだわったらって言ってくれて、ルビーはコースターを作ってみたんだ。衣装の端切れとか小物のリボンをアレンジして編み込んであるんだよ。ルビーちゃんらしいデザインですっごく可愛いよね。お皿は私が準備したんだ。みんなをイメージした模様が書いてあるんだよ。ケーキは打天使の輝きをベースにアレンジしてみたわ。ビターかつスイートなチョコとコーヒークリームがマッチした自信作よ。
お誕生日のプレートはようちゃんの力作であります。私とカナンとダイヤの似顔絵がとってもキュートね。食べるのがもったいないわ。マリちゃん一人よりも三人一緒の方が喜ぶかなって。三人分書いてよかったよ。みんな本当にありがとう。こんな素敵なカフェだったら毎日通いたくなっちゃうわ。せっかくコーヒーのことを詳しく勉強しましたから、よろしければまたいつでも入れますわよ。ではスペシャリティをご注文の方に特別な曲をプレゼントします。みんなで心を込めて歌うね。マリちゃんいつも本当にありがとうじゃら。 Just finish! みんなお疲れ様。たまには違う場所で練習もいいよね。淡島神社まで走って足腰が鍛えられた感じがするよ。学校前の坂道よりも急だから、これを軽々登れるようになったらすごく体力がつきそうじゃらね。うん、前よりも早く登れるようになったし、この調子で頑張るビーしたいな。ルビーも花丸さんも随分体力がつきましたわね。練習の成果が見られて私も嬉しいですわ。すっかり夏の陽気よね。張り切って練習したからみんな喉が渇いたんじゃない？そういえばそうかも。よしこちゃんってよく気がつくわね。よし、これからみんなで休憩しようよ。私も冷たいみかんジュースが飲みたい。いいね、じゃあカフェで一休みなんてどう？海が見えるテラス席を用意したよ。カナンったら最高にシャイニーなアイディアね。でもカフェなんて近くにあったかしら？そこは心配ご無用ですわ。私とカナンさんで皆さんのために隠れ家カフェをオープンしましたの。本日限定ですわ。そうそう、誕生日のカフェマリがあんなに喜んでくれるとは思わなかったからね。カフェは今日だけだけど、コーヒーなら私も入れられるよ。カナ、ダイヤ、ありがとう。私もせっかくコーヒーを入れる腕を磨きましたし、もっと披露して差し上げたいですわ。コーヒーを入れるお姉ちゃんは真剣でとっても楽しそうだよね。またみんなでカフェを開けたらいいな。やりたい。学校祭でやるのも楽しそうだよね。アクアカフェでーす。え、なんて。それなら純喫茶風のメイドさんっぽい衣装も作って本格的にやりたいね。おお、ようちゃん乗り気だね。私もみかんの飲み物とか食べ物とか作るぞ。マルはクリームソーダを作りたいすら。さくらんぼも乗せてアイスもまん丸にしたいね。今度はマリーもアイディアをいっぱい出して最高にシャイニーなカフェを作りたいわ。